大丈夫。
ぼっちで歩くこの砂浜もリッチね。二人に見つめた夕焼け、今日は雲が一位はある。黒歴史ちゃん今も髪流しきれず、この街に南口を出てまっすぐマックスダッシュしたのはそのためです。波打ち際を悪くカップルカップルカップル、記憶が後ろ髪を引っ張りあっぱりさっぱり、遠くで誰かが叫んだ愛してる。趣味の星夕焼け、空で輝く私を見ててくれてますか。海辺のデート永遠に繰り返すべし、振り向けば次はルナ。はい。七夕と言ったら星。星と言ったら黄色。はい、七星イエロー、クロスルナです。はい、そんな私たちですがよろしくね。よろしくお願いします。ありがとうございますね。今日は雨の中来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。なんかさ、私たちさ、七夕ライブ初めてじゃないね。うん、初めて初めて。なんかさ、そう、なんか去年の夏に私がなんか、あ、デビューライブは七夕だねとか話してたんだけど、七夕じゃないんだよね。違かったんだよね。なんだっけ、競輪場。競輪場。しかもファンディちゃんいなかったしね。このメンバーで七夕ライブ初めてです。イエーイイエーイ。ねえ、みんな七夕行きました？行った？屋台とか。何食べた？何食べた？何食べた？お好み焼き。美味しかったですか？じゃあ後で行こう。うん、行こう。食べたい。なんかね、じゃがバター美味しいんだよね。うん。じゃあじゃがバターで揚げてるやつかふかしてるやつ、うん、どっちが好きかやってみる？でいい？揚げてるのが好きな人手挙げてください。うちも揚げてるのが好き。じゃあふかしてんのが好きな人手あげてください。あ、やっぱこっちの方が多いよ。で、揚げてるのってカリカリして美味しいですよね。美味しいよね。どうする？美味しい。美味しいね。でね、なんかさ、そう、昨日ね、浴衣で団子で七夕行ったの。そしたら声かけられたの、マリンちゃんって。でね、写真撮ったんだよ。冷たっ。ルナとフワリさ、全然そういうの声かけないんだよね。声かけたことない。ないの？ない。なんかね、あ、そう、あ、そう、何もない。何でもない。じゃあ次の曲、うん、じゃあ次の曲は、失恋パールロードです。聴いてください。Yeah.
といけないことがあるんだよ。そうそう、じゃあふわり説明して。ふわりふわり私たちご当地アイドルお取り寄せ、お取り寄せ図鑑に2回戦出場が決定しました。ね、焦った、ね、なんかずっとね、ちちみさんすごい可愛いしね、ダンスも歌も上手いから、なんかちょっと不安だったの。そう、なんかどうしよう、なんかどうしようじゃない、なんかドキドキっていうかね、どうなるのかなって思ったんだけど、でこの間夜 ね、なんかツイッターで第2回戦出場が決定しましたみたいな、それ ツイッターもそれでツイートされてて、メールも来たんだっけ、来たの。あった、みんなのおかげだよね。そう、なんか投票してくれた皆様のおかげと、応援してくださった皆様のおかげで、私たちを2回戦に行くことができました。ありがとうございます。そう、あ、そう、あと先ほど歌わせていただいた失礼パールロードには、実は平塚の名所があるんですよね。ふわりの自己紹介に入っている湘南平とか、あと七夕も入ってる。そう、七夕も入ってるんだよね。ん、七夕入ってるっけ。あ、シューティングひと星に、まあ、シューティングひと星には七夕が入ってる。じゃあ次の曲いこっか、大丈夫、はい、では次の曲いきたいと思います。平塚花子と桜巻。Yeah.
回は卒業してまだ3分以上だ。私は3年間同じ制服でもまだ脱げないよ。強い愛着ピラツカ駅パールロードボートボートオリンピックだったしょうがないな。君の夢と朝向ける太陽だけ先に起きてずるいもんと違う星よ。ダメじゃこれじゃ私ダメだ。いつか未来きっと光る過去の努力から気しなきゃ出るもんやもんか。それで悪い卒業なんてできなくていい。だから私は伝えなくちゃ思い出に詰め込んで愛してます。Yes, yes, どっちがいいの？ I know you know we love 平塚じゃなくて明日のイマジネーション。舞い散る花びら春の鳥踊り抜けて愛に行く柔らかな風に背中を押されながら原にてスカパご当地アイドルお取り寄せ図鑑公開収録です。はい、あとそしてドラシマーメイド新メンバー募集 してます。してます。皆さんどしどし応募してください。待ってます。はい、以上